ネルでは主にルームツアーの動画を月、水、金、土、日の週5日、20から21時に投稿しています。今後の励みになりますので、ぜひチャンネル登録と高評価お願いいたします。最後まで見ていただきありがとうございました。